こんにちは。長尾社長、株式会社南部の皆様、お会議ですか。笑い味も会議です。これから笑い味の知事活の決議を報告します。今月の動画は青手前です。同時青です。どうぞよろしくお願いします。友達の誕生日を楽しく参加しました。友達と一緒にジュース茶で言葉を当てるゲームを楽しくしました。友達の修了式を楽しく参加しました。週末は友達と一緒にサッカーをしてとても楽しいからです。日本はどうですか。မြန်မာは今雨が降っています。皆さんもお体に気をつけてお仕事を頑張ってくださいね。笑い味も頑張ります。今月の報告は以上です。ご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。